傘、バッグ、タオル。今日は女性武術家が教える女性のための護身術。まずは傘の使い方。雨の日であったり傘を持って歩いている時に活用してもらえたらなと思います。まず不審者が来た時にこの傘を使って叩いてしまうとどうしても痛くなくてどうしても掴まれてしまいます、なのでこの振りをするのではなくて開いた状態で歩いててもらって、もし傘がすぐ開ける状態でそのまますぐ持ったまま歩く癖をつけてもらいたいんですけど、相手がやってきたその瞬間にそうすると一度相手を止めることができるので、そのまま引いてきでそのまま逃げる、その場を去るという形になります。傘はだいたい閉じていつも皆さん持ち歩くと思うんですけど、それだとどうしてもまずは開く、そこから開けるっていう動作2段階になってしまうので、相手に近寄られてしまうリスクが高くなるので、まずは開けておく、で手をかけてすぐ開ける状態にしておくっていうところがポイントになっているので、それを心がけていただけたらと思います。4月29日、天行健中国武術館の東京セミナーが決定。女性限定の護身クラスもあります。どんなことを教えるのか、指導員の石川真理さんに聞いてみましょう。そうですね、私が実際そういう後をつけられたというか、実際に恐怖を感じる体験っていうのを実際にしたことがあって、それっていうのがちょうど女性にしか感じ取れないものっていうものもあるのかなっていう部分があったので、それをもう一回まず女性っていう枠で特化させて護身っていうものをちょっと伝えていけたらなと思って、その枠設けさせてもらいました。まずはじめに少し刀を使った内容で護身、女性限定のクラスの内容を少しやっていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。基本の動きがあって、構えたところから頭の周りを回す、切るでそのまま回しながら戻ってくるっていう動作があるので、この動作少し皆さんと一緒にまずはやっていきたいと思います。刀隠してもらって、まず刀前から回したら手を下で、そのまま手を上げてもらったら肩のそのまま切って2回で体の後ろから回して構えます。もう一度いきます。回して切る、後ろから体にくっつけた状態で回す。もう一度切る、そのまま構えます。今度今やったこの回す動作の時に回して切る時に少しだけ力を入れてぐっと刃を持っていくのではなくて、腕ではなくて腰ごと少し腕は力を抜いてでそのまま戻す。この動作は少し意識しながらいきたいと思います。3回いきましょうね。いきます。回して切る、構える、2回目切る、構える、3回目切る、構える。OK です。次は今この刀の動きを実際に護身に使える応用を、日常品を使って少し紹介していきたいなと。刀の方、実際は使えないのでちょっと別で日用品として、トートバッグ持ってるんですけど、バッグの中に大体財布であったりそういったものが入ってると思うので、それをもうそのまんま活用して刀の動きをちょっと実用的に使って護身の動作紹介したいと思います。まず例として少し見せたいんですけど、例えば歩いていて、もしくはちょっとそういった不審者の方と出くわした場合、腕を掴まれました。この形からそのまま引っ張られる、もしくは抵抗するっていう形の時に、さっきの刀を回した状態、これを使って顔に向かって切る動作と一緒、これで顔に向かって当てるっていう応用例になっています。これはただ振り回しているのではないですよね。刀の場合とどんな共通点があるんですか？
基本的に、腕は最小限の力で脱力した形、で刀振る時も力を入れて、お肉とかを切る時とかもだと思うんですけど、無駄に叩くと力を入れて切ることができないけど、添えて引くような形でやるとお肉がスッと切れるみたいなイメージで、多少の力を抜いた状態でやると、基本的には打撃と一緒でしっかりと相手に浸透できるっていうのと、刀を切る時に腰一緒に全身で動かしたみたいにして、これを思いっきり足から体全体で振ってしまうっていう形でやると、しっかり相手に伝わる形になるかなと思っています。刀のイメージで本当にもう切ってしまう、首ごと切り落としてしまうぐらいのイメージで、もう本当に振り切ってしまわない限りは絶対、襲いたい側っていうのは抵抗し続けてまた戻ってくると思ってるので、それぐらいの意気込みでもう必ず切りに行く。それがさっき紹介した刀の切る動作、応用とそのままこれを生かした形になります。トートバッグ持ってない場合はどうすればいいんだと。そうです。次はこちらタオルですね。これを使って少し今の、内容をまた紹介していきたいなと思います。ただこちら、乾いた軽いタオルなので、これだとちょっとあまり効果がないので、それを少し実演まずはしてみてからちょっと紹介していきたいなと思います。まずはさっきの刀の要領で同じように振ってみます。お願いします。確かに平気そうですね。なのでちょっとこれを、少し重みがあるものというか、少し濡らした状態に少し変化をさせて、もう一度同じように叩いてみたいなと思います。先ほど打ったタオル少し濡らしてみたので、こちらで、どういった効果があるのか少し実演したいと思います。本当に少し濡らした感じですね。びっちょりって感じで、濡らした感じです。軽めに。なんかすごいですね。そんなに変わるんだ。そうですね。結構この水分を含んだ分の重みっていうのがそのまま相手に入っていくので、その重さ分がしっかりと相手に乗る状態が作れるようになります。例えばじゃあスポーツクラブの帰りとかにバッグにちょっと濡れたタオルが入ってたら、それをそのまま活用してもらえたらなと思います。なので、タオルじゃなくても同じぐらいの重さのそういった布のもの、もしくは洋服でも何でもいいんですけど、そういったものも活用してもらって、つけてるなら少し汗かいた後であれば濡れてると思うんですけど、ちょっと重めのジャージであったりとか、これと同じぐらいの重さ、濡れタオルとそれの布であれば同じような形で振ることができると思うので、これをちょっと今例としてご紹介させていただきました。このじゃあ濡れタオルっていうのが、すごい武器にもなるということで、これよりも何かあるんですか、まだ。そうですね、次はまたタオルを同じように使った内容なんですが、もう一つテニスボール。テニスボール、これを、このタオルの方に挟んだ状態。ちなみにこのタオルは濡れてるやつなんですか？これは乾燥してるやつです。乾燥してるやつにテニスボールを挟んだだけだと別にそんなに威力あるとはとても思えないけど、どうなんだろう。それもちょっと実演で試してみたいと思います。よろしくお願いします。お願いします。これちょっとやばい。これでもテニスボールってそんな硬いわけじゃないですもんね。そうですね。ということは何でもいい人は変ですけど、何かしらこうちょっと硬くて重りになるものを、身近なもので入れてもらって、でそれを活用してそのまま振ってもらうっていうのも一つ武器として使えるというか、護身になるアイテムになりますよっていう一例の紹介になります。面白い。宮平先生、さすがに石川さんの動きには説得力がありますが、初心者にはなかなか難しいですよね。そうですね。やはり一般に、特に訓練を受けてない女性が今のレベルで威力を打ち出すというのは、正直なかなか難しいと思いますので、これをどういうふうに、今回のセミナーで分かりやすく説明するかというのが一つ大切だと思いますね。じゃあ石川さん、そのセミナーでは、今回のそのちょっとその脱力の仕方とか体の振り方とか、そういったこともやられるってことなんでしょうか？
そうですね、このさっき紹介した刀の振り方に関しても、少し棒であったりとか、ちょっと実際にこういうタオルにボールを入れたりだとかっていうので、少し体の使い方、そういったの紹介と合わせての脱力、それを全般に伝えていけたらなと思っています。そうですね、今先ほどタオルを利用しましたが、まずこの中に炭酸乾電池とか、入れないように気をつけてくださいと、入れろという意味じゃなくて、そういった、ありとあらゆるものが武器になりますので、そういう自由な発想が必要だということですね。ただそうですね、女性がこういう護身を使うにあたって注意しないといけないのは、相手にダメージを与えることが、何て言うんでしょう、気を使うじゃないですか、怖いというか。中途半端に相手にやってしまうと、相手は少し痛いぐらいで逆上してやったなということで、逆にさらに危険になるので、やる際には躊躇なく行いで、素早くその場を離れるっていうのが必要だと思いますね。やはり中途半端にやるものではなく、的確に確実にダメージを与えるというのが必要だと思います。中途半端にやらないというのはとても難しそうですが、セミナーではそのあたりについても教えるのでしょうか。そうです、そういった内容を、少しマインドの部分の、体験というか、少し恐怖体験ではないですけど、そういったものも少し感じていただいて、その中で自分がどれぐらい萎縮するのかっていうのも全部体験した上で、そういった実技の方に入っていきたいと思っているので、まずはマインドの方から、でそこから実技、やっぱそれぐらいやらなきゃいけないよねっていうのをちょっと体で実際に体感していただきたいなと思ってます。4月29日土曜日、東京セミナーの方を開催します。まずは太極拳であったり武術であったり、老若男女と問わず参加できるクラスで、あとは女性限定の護身クラスというものも設定していますので、ぜひ皆さん参加しに来てください。皆さん東京でお会いしましょう。4月29日、天行健中国武術館の東京セミナーが決定。講師は黒帯ワールドでおなじみの石川真理さん。ぜひご参加ください。Everyone is a hero in 黒帯ワールド。黒帯ワールドでは誰もがヒーロー。もちろんあなたも。それではまた黒帯ワールドでお会いしましょう。